よしこれでほぼ形は整ったねそれにしてもまさか俺たちの旅路をソユカのモチーフにするとはおかげで唯一無二の思い出になりそうだそれじゃ最後に縁の仕上げを始めようかまずは下の方だけどここは俺たちが最初に目にした風景 広大な林と湖でいいかな。で、次は曲がりくねった山道や、厚く積もった雪を表現して、それからこの鳥を <laughs>、覚えてるこいつ、あんたのことが気に入ったのかなんなのか、ずっと頭の周りを飛んでたよね。最後はやっぱり、 あの高くて険しい山だけど山頂の輪郭はかなり複雑だから注意して描かないと <laughs> うん完璧地元の人が言ってたけどこのソユカは幸せの象徴らしいね俺たちが作ったこのソユカはデザインを含めて全工程を2人で助け合いながら作ったものだから 気持ちを込めて作った分きっと2人の未来も祝福されるんじゃないかなそうださっきソユカの作り方を教えてくれた先生から聞いたんだけどそれらの祈願はソユカを作る以外にもあるんだってさ独特な揚げパンを用意したりチェマっていうお供え物を用意したりねそうそう数日後の集会では 地方劇の「造器」ってのが上演されてそれも全てがうまくいくようにっていう祈りの一種らしいよだからお姉さん俺たちも何かしらの演目に参加してみない先生曰く観光客が造器を体験することはかなり歓迎されてるみたいだしさただ造儀を習うには少し時間がかかるから あと数日はここに泊まっていかないとだけどよしじゃあ決まりだね今日からの数日でここにある祈願を全部体験してみよう2人が互いの手を握っている限り願いはきっと届く俺はそう信じてる はあ思ったよりも長い稽古だったね大丈夫疲れてないはいこれ水分はしっかり補給しないとねはあほんとあの中子って歌唱技術は一朝一夕でできるもんじゃないね おまけに今回演じるのは造儀の定番、無オさん王子だから、恋愛とか神話とかの要素を多く取り入れてる分、かなりの演技力が問われるし。でもまあ、最後の一回はこれまでと比べると少しは上達してたかな。やっぱりあんたもそう思う後 <laughs> で稽古の動画を確認するのが楽しみになってきたかも。これもあんたが、 練習記録を取るって提案してくれたおかげだね稽古が終わった後こうしてあんたと山の中に座って休憩がてら動画を見返すたびになんとなくだけど劇中の人物に共感しやすくなったり先生が言ってたテクニックをより理解できるような気がするんだよねどんなところに共感かそうだね 例えばこうしてあんたを抱きしめてると王子が王宮を出て雲海を渡り何千もの山を越えて恋人との再会を果たした時何も顧みずに彼女を抱きしめた気持ちがなんとなくわかる気がするよ何せもし俺が同じ立場だったとしたら 彼以上に死に物狂いであんたを探してただろうからね <laughs> どうしたのそんな目で見てきてまるで王子を見つめる鮮魚のような歓喜と愛情のこもった眼差しだねもう稽古は終わったっていうのに俺と同じで役から抜けられてないのかな はいはい分かったよ動画を見たらもう一回稽古をお願いしに行こうかちゃんと反省会もしたことだし次はもっと上手に演じきれると思うよ何たってあんたと俺が肩を並べてること自体神話レベルでピュアなロマンスだからね